今回のスピチューブは岡山県備前市日生町にありますお好み焼き屋のお店です。でもこのお店普通のお店じゃないんですよね。お店に入ると衝撃の事実を知ることになります。普通じゃない。はい、というわけで今日も始まります。このね、今日は日生、これ日生ですよね。はい、っていうところに来てます。で、ね、日生のゴミの位置からちょっと離れてるんですけど、この民家の中に今日の舞台があります。今日のお店がこちらです。メニューがなんかちょっと変わった感じと聞いて、今日はちょっとお邪魔しようかなと。はい、というわけでいざ入店でございます。はい、というわけで入店しまして、一番に目がついたのはこのメニューですね。何かおかしいんですよね。わかりますかね、こちらですね。なんかどこかで見たことあるようなトム・クルーズ、 AKB、 おかしな関係、倍返し、これはどういう意味なんだと、ちょっと聞いてみましょうかね。アンダーナウンとか普通は6個だけど倍入るから。ああ、なるほど。これが皆さん喜ばれる値段的にも結構安いから。これはそれは明石焼きにタコだけどカキが入る。なるほどなるほど。冬、うん、シーズンこれ限定だわ。この AKB ってのはどういうお好みです。あ、お好みトム・クルーズってのは豚肉でカキを込めるで。ああなるほどね。そう、これあの倍あのあれと違うだろうとセットになるから、はいはい、うん、うわどうしてやってるんだ、うん、これが倍返しから、そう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 、そう、うん、やっぱその時の状況で大きいやつとか小さいやつとか、そうそう、今年ね、大きならんの、ここ日生から、そうです、日生です、これはもう日生なんです、うん、スピチューブインスタグラム始めました。お得な情報プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。これがセットになる。これは何だよ、どうした、
マトケチャップ入れてます。ケチャップ、なんか牡蠣って感じじゃないですね。イタリアン、イタリアン牡蠣みたいな。うん、なるほど。ですね、なんかまた、うん、マナー牡蠣じゃなくて洋風ね洋風牡蠣みたいな、うん、あ、おいしい、うん、生地もなんかいいっすね、なんかいい味してます。うん、うん、おいしい。これって一体どういう経緯だったんですかね、名前の名前付けか、ええ、分からん、ね、聞こうと思ったんですけどなかなか聞きにくいなと思って、でも一つのネタなんですかね、ねえ、この動画いつも登録登録バリとも登録登録チャンネル登録もよろしく。はい、カバンスピチューブ始めました。こちらでは上げにくい動画、短い動画などはこちらで公開しております。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。